犬の1日がとても長いのを知っていますか？犬の体感時間は人間の約5倍早いと言われています。例えば人間にとっての1日は犬にとって約3日半に相当する感覚です。長いですね。いやこれは長い。5連勤が15連勤に感じるなんて私には耐えられません。人間からするとちょっと待ってねという感覚でも、犬からするとすごく長い時間待たされているように感じるのです。犬と接する際は15連勤を思い出して感覚の違いを考えてあげると良いかもしれません。